頑張ります。頑張れ。売れてない奴には椅子もないのでひざまずけ。今宵下っ端たちが大集合。そのやるせなさにスポットを当てた。競馬テーブルで、はい、おはようございます。はい、はい、はい、7、8、9がこちらの席へどうぞ。仕事してる感を出すのに必死。誰にもそんな時期があったはず。現代ホスト界の帝王ローランドが20代最後に始めたホストクラブ。2021年9月に2号店としてオープンしたのがザ・シック。年間1億円以上を売り上げる高村エイトを中心に、元アイドルなどビジュアル系ホストたちがしのぎを削る。しかし問題が起こったのは去年冬のこと。シックが伝え勝つんで、みんな盛り上がっていこうぜ。よいしょ。未経験者ばかりで隠したと思われたザクラブに、売上バトルで完膚なきまでにやられてしまった。その理由はシンプルかつ致命的だった。その現状を密着カメラが映し出す。わあ、オープンして1時間でまだ一組なんですか。そうなんです。でも膝がこんぐらいあるんです。これお客さん今日来る予定はこれなんですよ。予約が28組もあるんだ。バックヤードにカメラを向けると、新人や売れないホストがすし詰め。一方、月に30万円以上売り上げるホストたちは遅れての出勤が許されていた。だからお店は閑散として見えたのだ。うちの店って幹部がやっぱりすごい強くて、幹部の方がすごい売り上げ上げたりするんですけど、まあ、新人の子がまだまだかなっていう。それはホストの二極化問題だった。インペリアルコレクション、はい、エメラルド、はい、条件、はい、75万、はい、高額、はい、350万円。よっしゃ。ライバル店のザクラブでは、ホスト未経験ながら入店後すぐに大きな売り上げを叩き出した的場や正代、さらにサキもいる。やばい、すごくない？すごくない？あれで200くらいでしょ。であれコール出しでしょ。やばいよ。看板ホストの差は常に流動的だ。一方、なぜかシックではどこか他人事。看板ホストかそれ以外かの二極化現象が起きていた。事態を重く見たローランドは早速動いた。おい、マキノ、マキノ。そう、新人オーディションを決行。この4人がザ・シックの救世主として投入されたのだ。ファーストお願いします。はい。ご新規1名様と、新人だらけの店内に新規のお客がご来店。足元お気をつけください。案内するのは入店1週間の新人。缶物とソフトドリンクが飲み放題になっておりまして、で、こちら白星ですねが飲み放題の対象となっております。ハイボールだと、ベッドで、税込み4000円かかっちゃうんですよね。初来店のお客さんにペースを握られっぱなし。あー、でも飲んだよな。行っちゃいます。今日にする。お、よろしかったですか。はい、よろしかったですか。はい、大丈夫です。ありがとうございます。というのも、
お客さんの狙いはこのホスト。あ、今から。どこか頼りない様子の彼はというと、すいません、俺がナンバー手に入るのはまあ普通ですね。あ、そうですね。ローランドに憧れ名古屋から上京し早5年。ナンバー4、総合王子。一時は月の最高売上600万円を記録した総合だったが、今様子は一変。あの売上額っていうのは30もいってないぐらいですかね、多分20ちょいぐらい。この売り上げでは生活も危うい。後輩のフォローで食いつなぐ日々。そして彼は現在第一線で活躍する椿や勇士と共にローランドをずっと支えてきた大ベテラン。後輩にいじられている場合ではない。あれですか、今日は基本、はい、もうヘルプですか。もうそうですね、自分は今日予定は特に。そんな総合に指名が入ったのだ。はい、失礼します。うんうん、マジで。失礼します。おお、マジ。わかります。あのスパちゃん、ね、そうだよね。はじめまして、本物です。ありがとうございます。本物です、よろしくお願いします。あ、そうだったのね。YouTube の画面越しで見た倉庫に生で会いたくなって一年発起のご来店。どうでしょうか。本当に本当に偉いよ。初回のお客さんがまさかの大型注文。本当に偉いよ。本当に偉いよ。おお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 。思わずお得意の指パッチンが炸裂したが、突きつけられたのはシャンパンコールの最低料金だけで15万円。丁寧な説明が必要だが、この ロジャーグランド、シャンパンコールができる、まあ、そのシャンパンなんだけど、それ入れて今21万。高いよ。早速交渉決裂の気配だが、土底辺の倉庫、なんとか粘りたい。そうなんよね。そうだね、多分2万。そうだ、21万ね。え、大丈夫？しゃあ！思わず漏れた歓喜の雄たけび。自ら立ち上がっての生シャンパンコール。お客さんはちょっとだけ引いていた。ホストがネットで配信するのは当たり前の時代。ローランドが先駆けだった。歌舞伎町のトレンドっていうのは、まあ、年々変わっていくし、俺がこうやって、メディア出るきっかけになって、一番最初って最初はアメブロだったんですよ。なんかメディアで発信した方が取れるんじゃないのかって、先にこう予測をしてアメブロでブログを始めて、そっから、またあの名前が売れるようになったんですよ。時代は流れてます。時代を、まあ、見据えてプライドを捨てて一からチャレンジをするっていうのは絶対に必要だと思ってて、時代が流れてるってことは忘れないでほしい。社長の言葉は絶対。ホストがお店を飛び出し動画配信など SNS 活動を行っている。昭和ルックの倉庫だったが、チャンネル登録者数は1000人を突破。熱狂的信者が来店するようになった今、倉庫は時代の波に乗ったのだ。3、2、1。一方、お店の片隅にはチャンネルでも話題のオーディション2期生の姿。入店2日目は伝票の書き方の研修。そしてここは大きなお金が動く舞台。
テーブルマナーがチープだと全て台無しだ。ちゃんとアイスペーの横に置いてあげて、はい、これで終わりました。さっきさ、ヘルプついてた時肘ついてたじゃん。肘がつかないようにするんですよ。ローランド社長は肘もつかないし、言い訳もしないし、体でこうやっていくし、はい、鬼軍曹が最も目を光らせるのはホストの立ち振る舞い。夜の世界はマナーが全てと彼は言い切った。こうした雑務の一つ一つがマナーという売り物になる。そこから売れるかどうかは己次第。新人の指導役、彼の前職はマナーに厳しいホテル業界。一ノ瀬彩です。彩さん、彩です。まだ役割です。先生役割ですか。あ、なんか入ってまだ半年ぐらいなんですけど。半年なんですけど CP っていう役職に就かせていただけることになって、それで今オーディション組の桜井くんとか、まあ入ってきた4人のメンバーを指導するようになったので。彩はまだ21歳。33歳元コンビニ店員のユートに叩き込む。しかしマナーだけで売れるほど甘くない。アヤも同じく掃除組から抜け出せないでいた。下の子すごい見るようになったんですけれど、正直上を見る余裕がなくて、でも自分の時間も大切にしつつ、ちゃんとメリハリつけてやっていきたいなって。そう、バイトリーダーのような存在では終われない。幹部ホストもようやく出勤し、にぎわう店内。仮面などない。すぐさま実践。よかった、いいか、ご一緒して。すいません、ご一緒してもよろしいですか。すいません、失礼します。あ、ありがとうございます。はい。どこか動きが。違います。ぎこちない。トイレのご案内にもコンビニとは違って厳然としたおもてなしルールが。と、アヤがトイレに消えた。ベンダーが汚れてないかとか、はい、そういうのも確認してお客様を通す、はい、ガチガチの33歳ユートの率直な感想は。幹部という人たちって年齢がまあ25とか23とか。そうですね。嫌じゃないですか。嫌です。まあ嫌ですよね。嫌です。あっと思いますけど、慣れました。慣れた。はい。しかしこの男の目は騙せない。続かなそうだな、今回のオーディション組な。マジで売れるんじゃないかって。続かなそう、ガチで。次回。そしたらなんかそのファーストした新人の子に今新人一の問題児わらわる。なあケンシロウ、何の話してたの。ケジつくなお前。いやマジで最初超自信満々だったんですけど、マジで今ムカつくっす。